せーの、どうもシュガーソルトです。はい、今日なんですけど、はい、僕たちね、うん、やっぱりもう付き合って4年も経ってるわけじゃないですか、はい。まあ、4年も経ってればね、結構なんか言いづらいことだとか、うん、まあそういうこともね、まあこう言えるような関係になってきたりとか、はい、まあ、知るわけで、もしさん、はい、おならが臭いよとかね、もしさんのおトイレの後、うんこ臭いよとかね、でかいし、なにそれは言われたことないないよ、言われたことない、ない、言ったことなかった、思ってた、今言ってあ、もう彼氏の前でおならしたことないし、もう彼氏見えますけどね、ガーシーさん、身長低いよ、あ、言うなよ、そんなことそんなこと言うなよ、まあ僕もね、おしさんおっぱいしちゃいよなんて、ハブ何が、お互いが嫌がることは言わんとこそれ、バブーちゃうねあうざいなあ、そんなね、茶番はいいんですよ、はい、まあ、やっぱりこう付き合いたてだとかね、うん、そんなに打ち解けられてないカップルって、うんうん、まあ言いづらいことたくさんあるし、はいはい、でそれが夜のことだったらなおさら言いづらいと思うのよ。そうだね、やっぱりまあ夜をね、まあ、共にするわけじゃないですか、うん、男女がこうね、うん、お付き合いしていく上で、うん、まあそんなところにちょっとなんか嫌だな、不満があるなと思ってても、うん、やっぱりそういうの相手に言いづらい、うん、これ言いづらいですよ。いや言いづらいよな。まあ、なので、はい、今日はですね、インスタのストーリーの方で、彼氏、彼女に言いたくても言えない、聞きたくても聞けない、夜のことというね、題名で、皆さんからね、言いたいけど言えないことをね、大募集しました。はい。まあ、なので、まあ、今日はね、彼氏への質問は僕に、うん、彼女への質問はももちゃんに、うん、っていう感じでこうお互いに聞き合って、まあね、みんなにね、解決の手を差し伸べようというね、はい、宗教です。宗教？シンプルにお悩みの相談を私たちがしますっていう話です、はい、あなたたちを導きます。僕たちは導くほどでもないけど、貸教へようこそ。貸教は入りたくないな、はい、入会金は200万です。最後詐欺ですでもあなたたちを導きます。僕はすごく幸せになれます。もうダメだ、見てください、一番ダメだ。このお花が4つ並んでるでしょう。お花が4つ並ぶと可愛いです。導きます。何やこいつ。ということで早速やっていきましょう。レッツー。神に与えられしこの命を全うすべく僕は生きていきます。ママやパパありがとう。おじいちゃんおばあちゃん大好きです。将来生まれてくる僕の子供を愛していきたいと思います。シュガーソル。じゃあね、早速やっていきたいんですけど、はい、まあ男側からの女の子への質問、女の子からの男への、まあ、質問、うん、っていうのが、まあ、結構たくさん来てるので、うん、今回はね、はい、彼女に言いたくても言えない、聞きたくても聞けないことを、僕から、モーシーさんの方にね、はい、まあ、聞いていこうという感じで、はいはいはい、まあ、まあモーシーさんに聞くっていうよりは、まあ、モーシーさんはその女の子の代表として、うん、まあ、答えてくれたら、ね、あくまでもこう私の意見になっちゃうけど、はいはいはい、まあまあそうなんじゃないかなっていうふうで答えていきたいと思います、はいはい、責任を持ってお願いします。はい。どうやって誘えばいいのかわからないので教えてほしいです。なるほどなるほど、はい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 、これねたくさん来てました。なんか誘い方はどうしたらいいんですか、うん、とかはね結構来てました。いやでもこれは結構私も思います。それはあ女性側からの、うん、女性側も思うと思う。なるほど。これ一度答えたことあるんですけど、やっぱりあの軽いスキンシップから始めてみるのはどうでしょうかって思います、うん、じゃあ何ですか、その言葉とかにはせずに、うん、なんかこう徐々に触ったりとかハグしたりとかあ、そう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 、ハグしたりチューしたりして、あ、そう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 、あそれが始まったら、あこいつセッしに来とんなって思えばいいってことですか。思えばいいっていうか思わせるのも大事じゃん。あ、そうなんですか。そうです、そうです、多分言葉は恥ずかしいからね。あと、なんかこれに似たようなので、うん、そのどうして男から誘わなきゃいけないんですか。あ、女の子から誘うことはないんですかみたいなことも結構ありましたね。あ、はい、まあこれはどうですか、これはねえそうでしょ、まあ、でも僕が怒られてるみたいになってんねん、ほんま。もしさ、誘ってきませんおーしーさんは恥ずかしい。さっきも言ったけど、そうや、恥ずかしいんやって。まあでも分かりますよ、恥ずかしいのはね、うん、でもその恥ずかしい役目を男に押し付けてるっていう考えにはできないんですか。どうですか。
でもやっぱりそこで来てくれるのが男なんちゃうかなって思いますよ。まあまあまあ、それはね、わかりますよ。僕もね、その毎回毎回誘ってほしいとかは、ね、全然思わないし、まあ、別にそんな不満があるとかではないんですけど、まあでもその気持ちもわかんないよ。そのやっぱりなんかこうたまには、まあ、彼女の方から積極的にとか、なってくれたら、まあでも男をいつもね、こう誘ってる男側からすると、まあ嬉しいんじゃないかなっていうのはね、わかるのよ、やっぱり男として俺も。超リアルな話になるんですけど、はい、なんか人によると思うね、もちろん恥ずかしくて誘えないっていう人もいる、私みたいに、けど実際そういう欲が全くない人もいるから、まあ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 、それはそうやな。自分別になんかしたいって思えへんけど、迫られたら別にしてもいいよみたいなタイプも絶対いると思うね。だから一概にみんながそういう欲があるってわけじゃないので、ちょっと難しい部分ではあるけど、まあ、やっぱ来てほしいって思うんやったら、まあ多少言ってみるのはどうかなって思いますね。演技してる派の意見が多くて、自分の彼女もそうなんじゃないかと不安になる。あー、これは自分の女友達と話して演技してる人が多いってこと？まあてか、なんかそうじゃない、その他の人に聞いた時に結構演技をするっていう女の子が多いから、まあ自分の彼女も演技してんのかなって不安になるってことじゃない。これは結構あるよな、なんかよく聞く話、ね、いやめっちゃ多かったもんこれ、ね、しかも本当にさ、なんか演技してるっていうのをさ、なんかこういう YouTube とかさ、それこそ、なんかこうメディアで発言する人が多いやん、あ、女の子は演技してますねみたいな、だから多分さ、もうそれがさ、こう男たちのさ、はいはいはい、こう心にさ、はい、そうなんだってなって、多分みんな不安やね。ただまあ一つ言わせてもらうと、はい、演技するっていうことは相手への配慮ですから、はいはいはい、女の子もその人のことが好きだから嫌な思いしてほしくないからする演技であって、はいはいはい、一概に悪いものとは捉えないでほしいよね。まあだから人を傷つけないための嘘ってことですよね。そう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 。でもいや、これは仕方がないと思うんですよ、やっぱり私は。じゃあかといって女の子がじゃあ本当にもう反応しなくなったらどうするの？ん？それもそれでさ、2人の関係のことを考えると良くなくない？うん、まあもちろんなんか痛かったりとかね、そういう場合は絶対女の子は言った方がいいけど、いや私はなんかちょ、まあいると思いますよ、もちろん演技してる。演技してるってことですか？え、すいません、ちょっと私はカメラ止めてもらっていいですか？え、演技してるってことですか？そんなに肯定してるって。してないです、してないですよ。いいんです、言ってくれて、言ってくれたらいいんですよ。どうですか？してます。おわーいほんまか？うせやろ、ほんまにしてない？だってもう痛かったら痛いって言うやん。うん、おい、俺が下手くそみたいになる俺が下手くそみたいになるやろ。ほんますいませんね、カーシーさんに、はい、ハチャを気をつけてしまいましたね。はい、はい、はい、そうでしょう。ちゃんと言ってください。はい、あの、まあ痛いって言ったんですけど、別にカーシーがそういう下手くそとかそういうわけじゃなくて、ね、期間が空くと痛いです、それは。そうでしょ、そうでしょ、まあ、なんやかんやさ、だってもう結構3週間とかさ、何もしなかったらもう痛いでしょ。痛でしょ。だってさ、女の子が一番最初初めてする時とかさ、痛いっちゃ、あの感覚にほぼ戻るよ。そう、うん、そうらしいですよ、皆さん。人によるけどね。でもまあそういうのも言える関係じゃないからここに質問来てるわけやん。まあまあまあ、そうですよね。だから正直、あなた質問くださった方の彼女さんと私はお会いしたこともないし、実際考えてることはもう憶測でしか話されへんけど、その中にあなたの彼女が入ってるかどうかは分かんないけど、でもまあ本当残酷なことを言うとそういう可能性もあると思いますよ断言はしませんけどね。まあだからその演技も、なんかその本当に嫌々っていうことわけじゃなくて、そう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 、あなたの彼氏くんのためを思ってしてる演技なのかもしれないよねということですね、あまり気持ちよくなくて寝た後脱いだ。はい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 、なんか今ね、演技がどうのこうの言ってましたけど、男だって気持ちよくない時あるんですよっていうことですね、これはね。いやもうだよ、もうさ別になんかいじめられてるけど、それは別に男の人もそうする。まあだからこれなんかその彼女に言いたくても言えないこと、聞きたくても聞けないことっていう感じで募集してるから、なんかちょっとこうなんか、まあ、不満じゃないけど、まあ、そういう感じのこともね結構ちらほら来てたんで、ちょっと面白いからね、使ってみました。別になんかももは一人でしてるって今言われても、なんかもうって思うけど、なんかそんなショックやんとはならへんのよなんかまあなんかカップラーメンと、例え悪いですよ、例え悪いけど、たまにはインスタントのご飯食べたいみたいなのを、なんかまあみんな言ってて、インスタントのご飯ってことやね。あ、こっちじゃないこっちがインスタントだ。違う、違うよ、あ、もちろんっていう言葉を聞いたことがあるから、それを聞いて私はまあちょっと納得しちゃった部分があって、あ、まあそっか、まあ仕方ないよなみたいな。かといってさ、なんか別にもうさ全くしてくれなくなりましたとかではないから。けど
した後のそれは結構きつくねえか、うん、まあきついよね。だからまあシンプルに、まあ、その彼女とのそういう行為に満足できないよってことだよね。そうだよね。つまりはだからそれは結構深刻な問題だと思うよ意外と。はい、深刻ですね。やっぱり夜のことっていうのは大事ですから、うん、まあちょっとね難しいかもしれないですけど、それはその彼女とね、今後ずっと長く付き合っていこうと思っているのであれば、まあ、ちょっとお話し合いとかしてみてもいいんじゃないですか。本当にエッチしたいのかわからない、まあ、その性欲の差みたいなのは、まあ、やっぱりあるんじゃないですか。まあそうだね、私の周りでもやっぱめちゃくちゃ性欲ある子もいれば、うん、本当に全く興味がないっていう子もいるから、やっぱりなんかみんながもちろんね、そのカップルとしてその関係性を続けていく上でやっぱその夜の営みって結構大事なことじゃん。だからするっていう子もいるけど、あーだけど支度は別にそんなにしたいわけじゃないけど、したいわけじゃないけど、うん、2人の関係のためになんか別に来られたら拒まないよみたいなタイプは絶対いる。へえ、なるほどね。でも難しいねそれって。じゃあさ、だって別にその彼氏くんのことは好きだけど、うん、まあ、例えばよ、この相談してくれてる彼の彼女がさ本当にしたくない人だとするやん、うん、別に、うん、その彼氏のことが嫌いとかそういうわけじゃなくて、その行為自体が別にそんなに好きじゃないというかしたくない、うんうん、っていうタイプでさ、彼はさもっとなんかこうその夜の行為を充実させたいとか、うん、に思ってたとするやん、うんうん、でもさそれはもうさ彼女は無理しなきゃ無理なわけでしょ。だってまあそういうことだね。でしょ。なんかその、まあ、普通にやるのはいいけど、うん、じゃあもっとなんかこうしてああしてみたいなことは別にしたくないわけじゃん。だってもともとしたくないんだから、うん、興味がないからね。で彼氏くんの方が結構さ性欲強かったとしたらさ、うん、もう完全にミスマッチやん。そうだね。でもさなんか別れましょう。いや早いうちがいいです別れるなら。いやでもでもリアルにさ、リアルな話、うん、そうだね、リアルな話、本当にだってもうどっちかが無理するしかないもん、どっちかが我慢するしかないもん、そうなったら。そうだね。てかもうさそこはさ根本さお互い直すとかじゃなくてもう仕方ない部分じゃん。いやもう仕方ないね、どっちも悪くないよ。そう、どっちも悪くないの。ただやっぱりなんかそうやってさすれ違っちゃう人とかもいるのは事実だから、ちょっと酷なことを言うようですけど、まあ、だから話し合うのがまずは大事だと思う。 そのまず話し合わないと分かんないから、ね、こうやって憶測言ってるだけじゃん、うんうん、やっぱりそれで別れるのってやりもくじゃんっていう見方もあるけど、うん、でも本当に一生って考えたら、うん、なんかやっぱりそんな簡単に捨てられることでもないと思うよね。そうだね。やっぱそれが浮気に繋がっちゃったりとかゆくゆくね、うん、っていう可能性もあると思うし、うん、だから究極風俗行くのは許してもらうとかね、うん、だからまあまあ話し合いですよね。もうそういうカップルはね、うん、彼女が度を超えたド M だから毎回首絞めとかするの心苦しい。もうなるほどなるほど。でもさ怖いくない？彼氏くんはそんなに S 気がないから、うん、まあなんかしてって言われたらまあやるけど、正直別にそんなやりたくてやってるわけじゃないってことでしょ。だからまあさっきのパターンの逆パターンだよね、言ってしまったら、はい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 、心配が勝っちゃうってことだよね。そうでしょう。あ、どうすればいいのかなこれは。まあどうすればいいんですかね。難しいですよね。じゃあもうなお互いに首絞め合ったらいいんじゃないですか。そしたらウィンウィンだし、お互いにやれば心苦しさもねないと思う。ただ苦しいだけだと思いますから。それは殺し合いがもう。男ばっかり動かすね。はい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 。なんですかみんな不満溜まりすぎじゃないですか。やっぱ不満も溜まってます。だってこれ言いたくても言えないこととか、ね、聞きたくても聞けないことですから、やっぱりそれ不満みたいなことはきますよねやっぱり。どう、なんだろう、言わないのかな自分で彼女にさ、あちょっと交代してよみたいなことはさ言わないのかな。それも言えないからじゃない。それも言えないからってことなのかな。でもさそれを言わずにさ男ばっかり動かすなって言ってんのはさちょっとなんか、確かにちょっと違うよね。言っててちょっとなんか変わってよみたいに言って、変わって変わったけどもうすぐまた元に戻るとかで、うん、また俺かよ疲れんねマジで腰砕けるわってなってんだったらまあ分かりますけど、もしね何も言ってないんだったらまずは言ってみること。そうだね、大事です。まあでもそうだよね。まあでも筋トレですね。筋トレだと思いましょう。はい、はい、筋肉ばっかや最近筋トレばっかしてるから。筋トレですね。彼女の写真を見ながら一人でいたしてました。最高じゃんそれ。え、別に良くない？普通に。だからこれで別にだから言いたくても言えないこと、聞きたくても聞けないことがある。彼女には言えないけど、うんうんうん、まあ、そんなこともあったなってことですよね。でも彼女嬉しいと思うよ。これは嬉しいんじゃない？彼女は、ね、嬉しいと思う、シンプルに、うん、だって他のさ、そういうグラビアのさ人とかさ、そういう女優さんとか見ながらやられるよりさ、ね、嬉しいよ絶対。嬉しいでしょ絶対。嬉しいよね。俺だってももちゃんより全然おっぱい大きい女の子とか見ながらねこうやって。でだなあ。気合いじゃない。
けど。嘘嘘、冗談やん、冗談。冗談じゃん。世の中の男子はほとんどこれです。だからあなたはすごく素晴らしいと思いますよ。もっと積極的に来てほしい。まあ結局こういうのやっぱ多いね。そう、こういうのがね結局多いのよやっぱり。まあ聞いてる限り女子の皆さんもちょっと積極的になってくださいよっていう感じが多い気がしましたね。多分男子の総意見として、うん、やっぱり女の子はこう恥じらいというか、うん、もちろんねそういう恥じらいとか思ってるからいいところももちろんあるよ、うん、あるけど多分こう彼女として長く付き合っていく上で、なんかこう毎回毎回男側から誘うみたいなのはやっぱりなんか俺だけなのかなしたいのはみたいな。でも思う人もいると思うし、はいはいはい、まあそういうね意見はすごく多かったです。まあ理解しました、はい、まあこの動画を見てる女子の皆さんは、まあ、そういう感じで男子の皆さん思ってるらしいので多少頭に入れておきましょう。まあなんかこれでしたくない人とかが無理する必要はないと思うけど、うん、まあただそういう別にそういう行為が嫌いじゃなくてむしろ好きな人だったら、うん、そういうのも好きって思ってるんだったら、まあなんかちょっとたまになんか勇気を出して、そうだね、ちょっといつもと違う、なんかほんと簡単なことから、うん、まあ一個やってみるのも、まあなんか本当に男はそれだけで嬉しいんじゃないかなと思いますね。結局恥ずかしいからね、うん、女の子もそこは男子の皆さんも理解した上で考えてほしいですね、うん、これからもお互いね、ね、はい、話すだけで立つのはなんで爆笑すぐ立つ理由がいいということで今日ですけども、まあ、もしさんはちょっとお腹気になるかなって。なんでだよ。獣のように身を任せて、あおー。